summer tag I love summer tag をやってほしいっていうリクエストがあったんだけど、やりましょう。で、質問見たんだけど、英語なのね。で、質問見たんだけど、私が住んでる場所本当に寒いのね。今も何度だ？夏って感じがしないの。今日はちょっとあったかめで16度なんだけど、最高気温で13度でございます。寒いでしょ。なので夏があんまない。なんかあったかくなっても2日3日で終わっちゃうって感じ。この前のキャットアイメイクで私タンクトップ着てたじゃない。その日は20度ぐらいまで上がってちょっと暑かったんだけど、日本ほど暑くはない。なのでちょっとごめんね、本当にこのタグちょっとつまんなくなっちゃうかもしれない。申し訳ない。しかもセーター着てるし夏なのにごめんね。始めましょう。で、質問が英語で、また下手な日本語で訳すけど、この前 I love spring tag でみんなあまる普通に喋ってて大丈夫だよとか言ってくれてありがとうございます。なので今回も自信持って喋る。はい、質問1、 Favorite bronzer for summer。 別に夏用のブロンザー特に、気に入ってんのはないんだけど、最近は、これ NYC のこのブロンザー、この前テイラースウィフトメイクで使ったんだけど、名前がなんだ、ローズグロウ。これ最近よく使ってる。ピント合ってる？ごめんね、合ってなかったら。 Yes、 別に夏だからこれを使うってわけじゃない。 Yeah、 You're relaxing in a hammock drop. Okay、favorite summer drink。 ごめんね、私質問1の訳したっけ。お気に入りのブロンザーね。質問1、ごめんね、訳してなかったら。で、質問2、好きな飲み物、夏の飲み物。多分アルコール系だと思うんだけど、麦茶かな。私お酒飲まないから水か麦茶。つまんないね、ごめんね。ジュースとか飲まないあんまり。たまーにソーダ飲みたくなるときあるんだけど、水だね。アイス入れて水みたいな。 Favorite lip product。 夏のお気に入りのリップコスメ、特にありません。夏だからこれ使ってるっていう色はないんだけど、最近何使ってんだろう。これロリアルのこれかレブロンのハニーだと思う。普通、ごめんね、ほんとつまんないよね。 Yeah、 pool or beach。プール派？それともビーチ派？あったかければもうどこでも行きたいって感じ。ビーチでもプールでも何でも OK。 どっちも楽しいじゃん。ビーチの方がなんかね、イエーって感じでリラックス、なんていうの、自然じゃん。なんだけど後がめんどくさいじゃん。砂とかさ、汚い、もうなんていうの、塩で髪の毛とかさ、カサカサパサパサみたいな。でプールはプールでいいんだけど、あ、私泳げないからさダサい、ごめんね。だどっちでも OK。 とりあえず暖かかったらどっか遊びたいって感じ。 Summer equals crazy hair. What's your must have styling product? 夏といえば crazy hair、 まとまらない髪の毛、多分湿気とかで。なので好きなスタイリング、髪のスタイリングするもの、ヘアクリームとかそういうのは何って。ココナッツオイル。ココナッツオイルでパックするのが本当に好き。そしたら髪の毛すごいまとまりやすくなる、私はね。sunbathing or fake tan? 日焼け派？それとも、フェイクタンって何、ね、偽タン。偽日焼け？どっち派？日差しで日焼けするの体に良くないじゃない？なのでスプレーテンの方がいいと思うんだけど、やったことないので何とも言えません、ごめんね。日焼けできれば何でも OK。 まあのね、日差し良くないって分かってるけどでもこの前ってずっと前に遊園地行って日焼けして超ブツブツになったじゃん。あ、もう日焼けいいや、やっぱやだはい、ごめん。
favorite summer nail polish. 夏、またしつこく言うけど、ここ本当に暑いのがないので、サマーって気分じゃないのね。なんだけど、まあ夏、これかな、ちょっと明るめのピンク。薄めのピンク。で、これは、Color Club の Watermelon Candy Pink 225。で、これは YouTube の子が出したやつで、ジュリー G っていう子。これは Pancakes and Castle っていう色。はい、ごめんね。ほんとつまんないよね。Any summer tradition? 夏によくやる tradition。なんていうの tradition って。この前もあったよね。文化？なんていうの？日本だったら、日本の summer tradition はお祭りとかじゃない？花火とか。こっちは多分バーベキューとかなんだけど、うちら特に何も夏だからこれやろうっていうのはない。いや、ごめん。Favorite summer scent。夏のお気に入りの匂い？私あまりココナッツ系苦手って言っちゃ苦手のくせにココナッツオイルは好きで、ビタココのビタココだけは嫌なのね。ココナッツウォーター、ビタココのピーチネクタリンだっけが好きなんだけど、でずっとココナッツの匂い好きになりたいのね。みんな好きでこっちの人で好きになれなくて、でもこれだけは好きなの。これはBath & Body Works のハワイココナッツっていう匂い。でも売ってないんだけど、2、3年前にネットでちょっとまた出してセールで、そしたら4つぐらい買ったんだけど、これはこの匂いは好き。夏って感じ。Yes. favorite barbecue food. お気に入りのバーベキューの食べ物。バーベキューだったら何でも食べます。Favorite summer proof product.お気に入りのサマープルーフコスメとか商品、コスメかな、ウォータープルーフみたいなのあんじゃん。サマープルーフは多分落ちにくいものとか、これやってからこれつけてるとかそういうの。あ、ほんとつまんなくてごめん、もう何回もごめんね。ない、別に。あ、夏だったら多分これとか、これもう終わってるけど、スカンディナビアのオールナイターってやつ、メイクやってからこれシュッシュつけたりとか、いやでも何もしてない本当に。ウォータープルーフなもの、マスカラとか持ってないし、多分レブロンのリップバームぐらいかな。ステインウォータープルーフって言っちゃう。ウォータープルーフごめんね、本当つまんないね、ごめんね。Any summer vacation plans this year? No plan? Tell us about your dream summer trip. 夏休みの予定は？バケーション。夏休みのバケーションの予定は？で、もし予定がなかったら、自分がやりたいバケーション、旅行を教えてください。だって。バケーション予定ありません。あ、でもやりたいバケーション旅行、ごめんね、ほんとおかしいよね。はトロピカルアイランド行きたい。トロピカルアイランド、ハワイとかカリビアンアイランドとか、海が綺麗なところ。でもすごいウェーブスじゃなくてカーンビーチって感じ。なんかカーンビーチってなんていうの、落ち着いたビーチなんていうの、まっすぐって感じで、あんまり風がないビーチで、パームツリーがあるところとか、そういうのが行きたい、行ってみたい。いや、でも別に今年行くとかそういうの、そういう予定ありません。ごめんね、このタグ本当につまんないでしょ、本当申し訳ない、ごめんね。でもリクエストだったからさ、やだできないとか言うの かわいそうじゃん。別にできるからさ。できないリクエストとかは普通にできないって言うけど、でもこれできるじゃん、普通に答えればいいって話だから。なんだけど本当につまんなくてごめんね、いろんな答え。はい、申し訳ないです、ごめんね。本当寒いのここ、いや、で暖かい時はまあまあ暖かくなるんだけど、2日3日で終わっちゃうって感じ。ごめんなさい、つまんないね。でもちろんこのタグ
英語の質問なんだけど下に載せるね。でもしやってみたかったら自分のチャンネルでやってもいいし、で教えてくれれば見てみるし、でやりたくなくて、答えたい質問とかがあったら下のコメントの方に答えてもいいしって感じです。おや、でウォータープルーフメイクのリクエストがあったんだけど、私本当にウォータープルーフのもの何も持ってないね。でいやごめんね、ちょっと違う人の動画を見た方がいいと思う。ウォータープルーフメイクって YouTube で打てば出てくるし、 Yes。 あとなんだっけ、夏休みじゃなくてお祭りメイクやるねって言ったけど、お祭りメイクってどんなのってよく考えたら私わかんないかもなんかあるの、お祭りにし、お祭り用のメイクわかんない、ごめんね本当に。できたらね、違う人の動画見た方がいい。なんか適当にしたくないからさ、ごめんねマジで。 Yes、 ウォータープルーフメイクと夏祭りメイク、本当ごめんね。あ、はい、こんな感じです。ごめんね、このタグちょっとつまんなくてじゃあねみんな、ごめんなさいバイ、申し訳ないつまんない、ごめん。